おはようございます。北見ひろチャンネルです。今日はですね、サクラマスを狙いに、北浜の方ですね、に来ています。もう釣り人結構いますね。10人ぐらいいるでしょうか。ちょっと海濁ってますね。波も高いですし、ちょっと厳しいかもしれませんけど、頑張ってみます。これ濁ってるわ。なるかなんかついてる？なんかついてる？なんだああ、
ついてた。川ガレーだ。あら、飲み込んでるね。来てる、なんか。お、なんだ。また川ガレーかい。見かけ的にはちょっとわからない。あった。あった川ガレーだ。あ、ついてんの？あ、ついてた。はい、川ガレーくんです。なんか来てるな。はい、また川ガレーくんです。いやー、川ガレーばっかりだな。これ来てますよ。押せますか。よし。あ、乗ってますね。また川ガレーかな、この引きは。やっぱり。はい、川ガレーくんです。誰来てますよ。お、重いな。お、重いぞ。なんだなんだ。お、重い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 。お、なんだろう。お、走る走る。あ、なんだ。お、なんだこれ。なんだ。うぐいこれ。よっ。出た。でっかいうぐいでした。いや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 。なんでうぐい釣れるの。彼がうぐいに変わりました。行きましょう。でっかいうぐい。びっくりした。なんか来てますよ。お、ちょっと重いな。あー、ちょっとこれは。ああ、これも川ガレーですね。大きいけど。いや、ついてる。ついてた。はい。はい、また川ガレーくんですね。
いやいや、今日は川ガレー爆釣だな。また来てますよ。お、乗ったかな。うわ、今度ちっちゃ。ちっちゃい川ガレーくんでした。